会い合うべき人は会わず、茨の花の実がそれぞれの人の袖に絡んで。そして宿命の仇敵となった巌流佐々木小次郎を途上して武蔵をめぐる糸は乱れてゆく。私は何年も花だましてあなたを待ちました。それからあなたの噂を追って一年も旅を続けました。もう離れるのは嫌、嫌です。お父さん、俺も離れたくはない。愛蔵の糸を織りなす多彩の出演者は、この刀本阿弥光悦殿に研いでもらったばかり、よく切れるぞ。お主が先か、お主か。形勢一匹抱くこともできないで、強い武士とは申せません。私の体を抱いてごらんなさいませ。お前が死ぬほどした男が武蔵なら、俺にも男の意地がある。武蔵の剣線にぶつかった第一の巨眼、それは鎖釜の名人菱戸梅剣と荒野に展開する暁の決闘。そして平安の名門吉岡伝七郎と三十三間堂における雪の夜の決闘。吉川英治原作を前編に引き続き、巨匠稲垣博が東方の全機能を挙げ、ここに幽魂華麗な大絵巻を繰り広げていく。ね、私と一緒に逃げて。あんたこのまま行ったら殺されずに決まってる。行っちゃいやだ、行かないで。武蔵に対する吉岡一門の祝宴はついに憎悪となって、必要な第三次の果たし合いを挑んだ。武蔵の知らぬ世界の人本阿弥光悦を知り、傾城吉野太夫を知った武蔵の胸中はいよいよ膨らみを増して、一乗寺へ、一乗寺下がり松へ。